鼓励前向社区争取人权嘅四田社区，规模韩国大，居民嘅身份也韩国多样。因正创造部落民受到歧视，故所前向同四田嘅居民登上同婚，两只社区嘅关系该沉默。四田社区睇社福内同嘅建立同经营唔会书本前向，对弱势者嘅角度来做，相互探索向下惩罚。巴南特别用户中心的高二堂度，跳那无澎湃嘅老人家，堂等卡拉 OK， 忙结欢喜提嘅唱歌位，顺头嘅人等等打破嘅改通路，也係台版市同初期期四田社區度嘅照護中心。ここの事業としては高齢と障害を中心にしてます。で、上は特別養護老人ホームということで150床のベッド数を持ってます。で、障害はこれからまた見てもらおうと思ってます。按照成人呢，向下讀書、向下教，也即係對身心障礙嘅成人呢，未提供課後照顧。放課後とデイサービス、障害児童ですね、障害の児童の方が学校が終わってから送迎があって、学校終わった後にここにやってくる。で、夕方ですね、しばらく時間、お父さんお母さん帰ってくるまでここで過ごして、また送迎で家まで届けるというようなサービスです。也根本屬於唔理片嘅人用嘅藥堂，一旦睇有照顧人員，又有按到相關嘅東西吞數，愛寫成藥下個理片。知的障害、精神障害、あと難病の方などで介助のいる人ですね、食事の介助であったりとか、お風呂の介助とか、あとおトイレですねの介助とかのそういう介助のいる方が送迎が朝あって、お昼ご飯食べて、でまた夕方に帰るという場所になります。整體雜誌嘅一個先生，是喺亞洲嘅精神病人，經過治療同醫探尋頭路，也係已經做得處理。四田社區係頭一個有精神障礙嘅人，係老去公園出出嘅社區。ここの地域はとても皆さんが逆に声をかけてくれたりとかして、今日ね挨拶あって元気やでとか、今日ちょっと調子が悪いんやでとか、周りの家の方とかがお声かけしてくれてっていうそういうコミュニケーションがあったりしますね。喺台灣精神病人仲係唔受歡迎，本人眼前嘅人看到一旦就等於係看到危險。唔過睇四田社區，無論係對精神障礙者、身心障礙嘅人，亦係對老人家嘅照顧，一旦就希望對弱勢者嘅角度來出發，我確實做到相互探索、向下惩罰。部落差別の結果、やっぱり苦しんできたことを思えば、そういう困難を抱えて苦しむのは部落の人であろうと部落外の人であろうと一緒やろうと、そういう意味ではこれから苦しいものは助け合いながら同じように暮らせる社會を作っていこうという大きな理念を持ってこの事業を取り組みました。對消除部落歧視運動做意思，四田社區人該強心，就算2002年同步對策事業特別處事法無效嘅，社區限係自家該希望去前元來年，無愛社福資源同醫療照顧，因為目前做唔下去，愛打造出對弱勢族群嘅社會安全網。